はい、どうも、ひーくんです。本日もひーくんチャンネル見ていきたいと思います。本日なんですけども、私2週間前からリリーフードを始めまして、今日は5時半からですね、配達の方スタートしていきたいと思います。これからなんですけども、リリーフードのアプリを開いて注文受付をオンにして配達を待ちたいと思います。で、今大阪の阿部の天王寺付近にいるんですけども、ちょっと移動しながらです、ね、注文待ちたいと思います。じゃじゃん、リリーフード配達員ひーくんチャンネルです。ということで、本日から何件の配達と何円の報酬になるんでしょうか、皆さんと見ていきたいと思います。それではどうぞ。はい、それではですね、リリーフードのアプリのこの注文受付を開始したいと思います。注文受付を開始しました。はい、ということで、ちょっと今オンにして注文受付してるんですけども、私の愛車でこれで行きたいと思います。本日は3連休の最終日の、ゴールデンタイムなんで、割と注文は入ると思うんですけど、特に天王寺阿部のエリアっていうのは飲食店結構密集してるんですよ。密集してるんですけど、配達の距離が短いんで距離料金っていうのは少なめなんですけど、そういった意味でいくと、こう難波とか梅田の方が配達の単価っていうところは多いのかもしれないです。難波とか行くと大正とか結構遠いところに配達させられることがあるんで、それも効率よくこなせればなんか問題ないのかなっていうふうには思います。リリーフードです。4番です。ここでいいですか？はい、あ、すいません、ありがとうございます。はい、商品届けたらですね、3件目の注文が絶え間なく来まして、福島駅の近く結構美味しいですね、配達しがいがあります。リリーフード6番です。はい、お疲れ様です。今道頓堀にいるんですけど、1時間半さまよってもちょっと注文が入ってきません。残念ながら今日はね、多分暇な日です。外れの日です。でもちょっとね、あと 2,3 件ぐらいね、ちょっと配達したいなっていうふうに思いますんで、もう少しだけ粘りたいと思います。お疲れでした。はい、リリーフードの配達終わりました。ただいまですね、0時20分というところで、約7時間ほどですねデリバリーしたわけなんですけども、果たして本日の報酬を見ていきたいと思います。本日の報酬なんですが、配達件数4件とあと1764円です。これ時給換算すると250円ですね。全然ダメです。なんか今日は多分ライバルが多かったのか、全然配達の注文受付ができなくて、結局4件ということで、この4件が確か梅田あたりだったと思うんですけど、
まあ、これね単価で見ていくとすごくいいんですよ。380円、422円、403円、559円ということで、配達単価的にはすごく悪くないんですね。で、僕自転車で、福、つまりワンズ卓球場の近くぐらいまでチャリで行ったんですね。こっから、はい、あの辺からこう重曹まで行って、そっから梅田に下がってきてみたいな感じなんですけど、あまりにもちょっと注文がなかったんで、もう一回重曹あたりまで行ってまた戻ってきたんですけど、その間一件も配達の注文がなかったです。やばすぎやろほんまに。これね、どうなってるんでしょうね。まあでもこれ調子いい時は本当に絶え間なく注文来るんですよ。でよくて時給900円から1000円ぐらいの配達料はあるんですけど、多分雨の日とかで、今日特にね晴れてたんで、ライバルが多かったっていうところはあります。なので、まあちょっとDDフードね、なかなか厳しいんですけど、まあ1時間2時間ぐらいやるぐらいだったらいいと思います。1日ガチでやるとちょっと割に合わないかなっていうところもあるんですけども、まあ僕もちょっとね時間ある時はDDフードやりながらですね、調子いい時、悪い時あるんですけども、まあ皆さんまたまたこの企画やらせていただきたいと思います。それではこのチャンネル見られて気に入られた方、ぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。それでは、See you!